はい、本日はですね、ノースフェイスのマウンテンデニムライトジャケットやったっけな、デニムライトジャケットかな、まあそういったデニムのね、ライトジャケットじゃなくてマウンテンジャケットを紹介していきたいなというふうに思います。ということになってましてですね、こちらマウンテンジャケット、これ2着あるんですけども、よく見てもらうとこの後ろにあるタイプのがブラックデニムなんですね。これに関しては2021年、ちょうど今ですよね、今春夏モデルとして新発売されたばっかりのモデル。そして前の方に関しても同じく2021年に今発売されてるんですけども、実はこれ2020年、昨年の春に発売されてるモデルが、まあ、今年も売られてるということになってるので、まあ、それは、もっとまた再販されたっていう可能性もあるし、売れ残ったっていう可能性もあるし、どういうことかわからないんですけど、まあ、とにかくね、こういうデニムのやつが今2着出てるんですね。インディゴのブルーのタイプと、まあ、こういったブラックのタイプのデニムのやつが出てますよということになってて、ああなるほどなるほど、ほなこれ元になってるの何ですのってことになってると思うんですよ。元のジャケットはどういうジャケットを元にしてデニムが作ったんということになってくるとですね、こちらにある昨日紹介したノースフェイスのマウンテンライトデニム、マウンテンライトジャケットというジャケットがモデルになってるんですよ。それの、まあ、こういったグレーの部分ありますよね、こう色がついてる部分がもう全部デニムになってるっていうのが、まあ、今回のジャケットなんですね。でほうほうほう、なるほどってことだと思うんですけど、やっぱり皆さん何かというとデニムって好きじゃないですか。例えばスリッパのデニムとか、あ買いたいな、ティッシュカバーのデニム、あなんか買いたいな、クッションのデニム、あなんか欲しいなって思いますよね。なんでか知らんけどデニムって男を引き寄せるなんか魔法の力みたいなのがあるんですよね。デニムバージョンと呼ばれるだけでなんかこうビビッと反応しちゃうんですよね。なんかそのデニム、ちょっと興味あるなとかっていう風になったりとか、ダウンジャケットとかも最近あるじゃないですか、デニムのダウンジャケットとか、あなんか着てみたいなって、なんでかわからへんけども、デニムと言われるとものすごいそそられるというのが今日この頃の私ではあるんですけども、まあ、それを知ってか知らんかはまあ別にして、ノースフェイスもね同じようにこうデニムのやつを出してくれるんで、あほんのやったらちょっとついつい興味があるなとか、ちょっと見てみたいなとかっていうのがなるとは思うんですけども、実はですね、まあ、さっき見てもらったようなマウンテンライトジャケットっていうのと値段が違うんですよね。しかも1万円ぐらい、1万円もちゃいますのということになってると思いますので、まあその辺なんかをね詳細とか見ていきたいなと思いますので、今日の流れとしてはですね、まずベースになってるマウンテンライトジャケットとこのデニムバージョンっていうのが何が違うんかなとかっていうのをこう見ていったりだとか、まあそれ以外にやったらやっぱデニムって言ってるから、じゃあその経年変化というかちょっと味ですよね、ちょっと色が抜けていったりとかして、こういって薄い感じに、ね、なっていって、うわここ薄いのかっこいいな、いやでも俺はやっぱこの真ん中ぐらいの薄いのがいいよな、いや俺はちょっと濃いめの方から育てるのが好きやねんとかっていろんな方がいらっしゃると思うんですけど、まあ、そういうところを見ていって、その次にはデメリットですね、とは言いながらもちょっとねこれはどうなんかな、人によってはこれデメリット、人によって何とも感じひんっていうところもあったりだとか、その次におすすめですよね、こういった方にはこのデニムバージョンの方がいいかもしれないですよとか、いやむしろそうじゃない方は普通のマウンテンライトの方がいいかもしれませんよなんて言うたらね、まあ、こういった不思議な手をしてるのでちょっと一回手は下ろすんですけども、そういった話をして終わりにしたいなというふうに思います。あちなみにサイズもね最後は着用していって終わりたいなと思うんですけども、ではまずどこが違うのかというところではいきたいなと思うんですけども、違いがですねちょっとまずね色味見てもらいたいなと思うんですけど、このねインディゴのブラックの方、あなんか普通のブラックっぽいな、あでもちょっとデニムの雰囲気あるなっていう感じじゃないですか。で次は普通のあのインディゴのブルーの方のデニムって見ると、あいかにもジーパンっぽい感じしますやんかっていうことになってくると思うんですけど、じゃあブラックの方は普通のブラックとどれぐらい違うのというとですね、この今手元にあのノースフェイスが出してるマウンテンジャケットというジャケットのブラックがあるんですね。多分比べてみると、あやっぱり地味微妙に違うなっていう、こうアップで見るとより分かると思いますし、こう引きで見てみるとね、ほんまやな、確かにちょっとインディゴのこのデニムの方のブラックの方がちょっと薄い感じがするし、この普通のブラック単色の方に関してはちょっと暗い感じがあるなっていうのが見て取れると思うんですけど、まあ、こういった違いがね、あのインディゴをすることによって、まあ、ちょっとこんな雰囲気、あのニュアンスというか、こういうディティールの違いというか、こういう見てる感じではそんな分からへんかもしれんけど、こう実際着てみるとやっぱり雰囲気が変わっていたりするんですよね。まあ、こんな感じになってるんですけどね、先に言っとくと、このジャケット両方とも見た目はね色は違うんですけど、ただ色カラーが違うだけであって、もう作りとかは全くこっちに関しては同じになってると。ほんでもう元祖の方のマウンテンライトジャケットとは何が違うのっていうところでいきたいなと思うんですよ。そしたらですね、これパッて見てもらったら、じゃあまず何が違うかな、並べますね、何が違うかな、あれれということでね、まずはタグがなんかちゃうなって感じになると思うんですよ。まずこっちのマウンテンライトジャケット、普通の定番のモデルの方であれば、このね黒背景の
黄色地でゴアテックスって書いてるんですね。はいはいはい。じゃあこっちのデニムの方はあれ白のバージョンになって、これパチモンですやんっていう感じになってくる。え、これ偽物ゴアテックスですやんって感じになってくると思うんですけど、まずここが違いますよねと。じゃあそれ以外にやると何が違うかなってなってきたらですね、生地の厚さも一緒やし、そしてボタンの使い方、ポケットの位置も一緒やし、ほんで中をバサッと開けてみても中のメッシュの部分も一緒やし、ポケットの位置も一緒。ほんで裏返してみても特に違いはないんですよ。ってなってくると、まあ違いは何って言われると、このタグが違うんですねっていうところにまず気づくと思うんですよね。だからそれ以外に関してはもうポケットの数も一緒やし、生地の分厚さも一緒やし、何ってそんな違いはないんですよ。あ、だからまあこれがまず違うんやなっていうのをまず覚えておいてもらいたいなと思います。で次はですね、このなんか2つのゴアテックスって何ですのっていうことになってくると思うんですよ。なんかこの黒の方はなんかかっこいいやんみたいな、なんか黒背景に黄色ってなんか男っぽくてかっこいいやん、白なんかちょっとパチモン臭いよね、なんかこうなよなよし弱っちい感じせんへんっていうイメージだけじゃなくてですね、これはですねそのシーンによってやっぱり違うんですけども、実はこのブラック の、 そのいかにもかっこいい方のねタグあるじゃないですか、こっちに関しては完全防水なんですよ。どんだけ雨が降ってこようが、どんだけ台風の時に来てようが絶対に濡れないんですよね。それがこのブラックバージョンになってるんですよ。ほーなるほど。っていうかむしろこれ今までこれしかなかったんですよね、あのゴアテックスってアメリカの会社なんですけど、これしかなかって、ブラックモデル の、 あの完全防水しかなかった。へえそうなんやそうなんやってことやと思うんですけど、実は2019年からこのホワイトバージョンも出てきたんですね。こちらもちろんあの僕が今これ着てるやつもそうですよ、あのホワイトバージョンですけど、え、ホワイトバージョンは何ですのっていうと、実は完全防水ではないんですよ。ということで、じゃあ濡れるのっていうと、ちょっとした小雨とかちょっとした水程度では全然濡れないんですけど、じゃあ台風の時に着ていってみってなってくるとですね、濡れる可能性があるんですよね。じゃあこれ濡れるのってスペック落ちてくるやんっていう風になると思うんですけど、まあ、これに関してはどっちかというとより、あの快適性を求められているのがこの白なんですよね。ほんでよりこっちのブラックの方はですね、ちょっとハードというか、まあ、あの自然とかね、あのやっぱ天気変わったりするじゃないですか。で、まあ、それと奥さん の、 あの機嫌も同じで、天気と奥さんの機嫌ってすぐ変わりやすかったりすると思うんですよね。だからそういった方なんかにはこのブラックの方がいい。で別に天気とか奥さんの機嫌なんかどっちでもいいよと、別にあの普通に日常使われたらそれでいいねんっていう方なんかは、この白の方がより動かしやすい生地を使われてたりだとか、通気性が良かったりしたから、あの体の中が蒸れにくかったりするっていうところがこの白のやつなんですね。だからその辺は人によってちょっと違うんですよ。あ、ちょっと奥さんバージョンの方がいいなっていう方と、いやもうあの快適バージョンの方がいいよっていう方もいらっしゃったりするので、まあ、これは人によったりはするんですけど、ただ防水ではないっていうところが大きな点になっているので、あ、なるほどねというところにはなってるんですね。で次見てもらいたいのが価格になってくるんですけども、通常バージョンの方はですね、これがだいたい3万9000円かな、4万円ぐらいで買えると。で次こっちのデニムバージョンはなんぼですのっていうと、だいたい5万円ぐらいするんですよ。4万9000円かなんかぐらいしてて、ちょうど1万円ぐらい離れてるんですよね。なんか、お、1万円離れてて、この生地の性能のだけの違いなんやと。でしかもこの生地の性能に関してはどっちが上ってほぼほぼないし、なんやったらちょっとこっちの方が劣るっていう人もいてはるんですよね。だからこの1万円を払う方っていうのはですね、より快適性を重視しててデニムがいいっていう方に関しては1万円払う価値があると思うんですよ。だから機能性とか変わらへんけども、いやデニムじゃなくてもいいしっていう方は普通の通常バージョンの方がむしろいいと思うんですよね。あのどんな天候でも着れるし、あのどんな状況でも着れるんでね。だからまあこの辺の価格に関しては、まあその人のちょっと考え方とかもあると思うんですけど、まあ実際1万円違う違いは何っていうと、デニムであることと防水じゃない、もうこの2つが違うところっていうことになってるんかなと思うんですが、次のこのジャケットで絶対言っとかなあかんことは何かというとですね、これデニムを使ってるってもう最初からずっと言いますよね。なんやったらこのタイトルのとこにデニムのマウンテンラケットジャケットって言ってるか、どんデニムって言ってるやんっていうふうに思うと思うんですけど、今日皆さんがパッて思われるデニムってこう経年変化するじゃないですか。さっきも言ってたみたいに、やっぱこのクッションの色味使えば使うだけ色がちょっと薄くなってくるやんみたいな。ってことはこの今見てもらってるデニムのマウンテンジャケットもこういう感じでちょっとずつ使えば使うだけ味が出てくるんちゃうかって思いはる方もいらっしゃると思うんですけど、まあ、これに関してはですね、経年変化がこのジャケットはほぼないというふうに思ってもらってもいいかなというふうに思ってて、あ、なんでなのというとですね、そもそも生地なんですよね。この生地がですね、ナイロンっていう生地を使ってて、普通インディゴにはですね、コットンを使うんですね。綿 100% とかよく聞くと思うんですけど、綿のタイプなんですよ、デニムって。で、洗えば洗うだけその表面の生地がね、擦れていったりとか色が抜けていくことで、こういった白っぽくなっていったり、薄いブルーになっていくんですよね。ただこっちに関してはナイロンってめちゃくちゃ強度あるんですよ。だから擦れることってほぼほぼないし、劣化することっていうのはほぼほぼないんですよ。だから経年変化が、まあ、起こらないであろうというのが、まあ、理論的な感覚で、で実際去年にこれ発売されたって言ってたじゃないですか、ブル
ブーの方はね。で1年間着ても経年変化したっていう話聞いたことないんですよね。だからまあやっぱナイロンやから経年変化しづらいっていうところもそうやし、そういったちょっと薄い感じに自分で育てたいと思ってはる方なんかはちょっとこれはねイメージとはちょっと違うかもしれないっていうところは、まあ、ちょっと経年変化であるかなと思います。でただですね、じゃあこれネイビーと変わらんやんとか、この僕着てるのブルーブラックと変わらんやんっていう方、あの勘のいい方は気づきあると思うんですよね。で唯一の違いとしてはこのインディゴってこう生地ってねこんな感じなんですよね。あの縦の糸と横の糸、なんか縦の糸はなったじゃないですか、で横の糸はってなってると思うんですけど、その縦の糸がインディゴで染められてて、その横の糸に関しては白なんですよね。だから若干ちょっと見え方が薄く見えると思うんですよ。でもこれをネイビーにしちゃうと縦もネイビー横もネイビーになっちゃうんですよね。ってなっちゃうとグッと深みというかちょっと暗みが出てくるんですよね。でそれは僕が今着てるこのブラックの方も同じで、縦がブラックで横に関しては白なんですよ。だからよく見たらなんかちょっと薄い感じで、こっちに関してはもう縦も横もブラックブラックやからもう漆黒な感じになってると、まあ、それがインディゴの、まあ、デニムって言ってる、まあ、ジャケットの、まあ、ゆえんというか、まあ、そこが最大の特徴にはなってくると思うんですけど、まあ、その辺がね、まあ、普通のネイビーとか普通のブラックとは若干見え方が違うというところになってるので、まあ、ここを踏まえた上で価格的に1万円払う価値があるんかなっていうのは、まあ、個人的な考えで、まあ、皆さん見てもらったらいいと思うんですけど、まあ、そんなところになってると。で次はデメリットですね。とは言いながらちょっとどこが微妙なんかと言ってくるとですね、まあ、多分これおそらくこのスペックから考える限りデニムを使ってるってことはもういかにも街用にあの特化してるように作ってるはずなんですよ。って考えると、まあ、そんなに暴風のところで使うこともないし、まあ、山の上とかで使うこともないって考えれてるから、こう街用に街用に快適にスペックを偏らしてると思うので、まあ、どっちかというと街中でこう着るってなったらコーディネートもしやすいんじゃないですか、見る感じも。まあ、例えばねこういった、まあ、チノパンなんか合わせようと思ったって結構合うなっていう感じあると思うんですよね。あ確かに街っぽく合わせれそうやなとか、あとそれがねちょっと綺麗っぽくいきたいんだったら、これ白パンとかで綺麗に合わせるのも、あこれやったらいけんことないなとか、他にやったらちょっと大人っぽくいきたいんだったらネイビーのグレーのパンツ合わせるっていうのも、あイメージ確かに分かるなってことで、よりこう街中で着る用途作られてるかなと思うんですけど、対してこのマウンテンライトジャケット普通バージョンとかやったら、こうやってグレーで合わせたらなんか変やなってなるし、こっち白パンで合わせてもなんか変やなってなってくるし、んでこれベージュ合わせたらもっと変やないですかっていうことになってくるので、普通バージョンよりもどっちかって合わせやすいっていうのが、まあこのデニムの特徴やと思うんですけど、これおすすめの人言っちゃってるな、まあいいか、おすすめの人でいいか、おすすめの人っていうことになって、じゃあデメリットがどこにあるかというとですね、やっぱデメリットに関しては、もしこれを見ていただいている方でこう経年変化、さっき言ったみたいにこう薄くしていったりとか自分の味を出したいと思ってある方は、まあ、このジャケットじゃなくて違うデニムの、あのコットンをちゃんと使ってるデニムのジャケットを買えば自分好みに経年変化できると思うんですけど、多分そう思われてる方に関してはデメリットやなというふうに思いますので、まあ、そんな分かってるよっていう方はね、普通に特にデメリットはないんかなと思うんで、あとはその1万円を出す価値があるのかどうかっていうところになってくるかなと思います。はい、ということで最後はサイズ感にいきたいなと思うんですが、僕が着てるこのブラックの方は XL サイズを着用しまして、こっちのネイビーの方に関しては L サイズを着用している様子っていうのを見てもらいたいなと思いますので、それが178cm69kg の、最近ちょっとお太りになられた卓蔵からの着用動画を見てもらって終わりにしたいなというふうに思います。ということになってます。本日はですねデニムのマウンテンライトジャケットを紹介してみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。Tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move